こんばんは。元気ですか、皆さん。これ、うん、そうですね。今日は久々に何もなかったんですけど、そうなんです。今日は三者居酒屋に名古屋、あ、クリアさんのライブ見に行ってきました。ナナギャンの、あー、いいな、私も。ナナギャンのライブにね、いつか行きたいんですよ。グランドフィールド取れず当選したよ。あ、ありがとうにゃー。28時間配信のね、そちらもありますしね。稽古はどうですか。いや、ちゃんとそうですね、あの前には進めているはいるんですけれども、なんせちょっとレベルが高すぎまして、そのミュージカルのはい、レベルが高いのにやっぱけあのやっぱ年期間もやっぱ稽古期間も短いし、それもスケートの活動も結構ね、いろいろ出させていただいてるので、他にもあったりするので、もう本当に時間がないですね。もう本当に時間が欲しいし、もう止まってくれたらいいなと思うんですけど、でもっともっとね準備したいんですけど、そう、頑張って自分のできる精一杯でね追い込んでやってるんですけど、やっぱ体調も崩せないですし、今日は珍しく何もなかったんですけど、だから練習をお家でねしてたんですけど、その SKE のそのサンリオさんの稽古も始まるので、それもやったりとか、今日はでも疲れが溜まりすぎて、今日はお昼寝もしちゃいました。はい、でもしないとあの多分効率悪くてあんま集中できてなかったと思うので、まあ寝てよかったかなと思うんですけど、ちょっとこの後頑張ってもうちょっと練習しないとやばいので、明日も朝早いんですよ。予定では夜は厳しいかなって思うんで、じゃ明日、そう、それこそあのさっきお話が出ました名古屋クリアーズさんのナナニャンとインスタライブさんコラボで一緒にやらしできるかなって考えてはいるんですけど、ちょっと稽古終わりとかになると思うので、まだ確定してないんですよ、それが。でそれが夜ね配信できるってなったら、あのショールーム配信が夜厳しいと思うので、それまでお昼とかも忙しいので、だから朝7時15分とかからいやできたらなって思ってるんですけど、どう？まだ分かんないので、また確定したらお伝えします。あ、サンチャルームからご挨拶じゃないよ、楽しみじゃないよ、リラックスですねそう、昨日かな、そう、一緒に収録させてもらって、久しぶりにそう、また一緒にね、できて、4月29日放送なんですけど楽しかったです。はい、久々に会いましたかね。ナクリってあれなんですね、リラックスんですね。ナナタって言うんです、ナナタと思う。そうなんですか、私について。そうなの。違うぞ、三河の試合見てきたよ。バスケいいですね、バスケも。あ、オープニング当選したから行くね。お、ありがとうございます、ありがとうございますね。28時間配信もありますのでね、いろいろ頑張らなきゃって感じですね。それで何だろう、でもすっきり、そうですね、でもなんか何だろう、なんかあんまり良くないと思うんですけど、
て起きた時よりもキューピーさん、キューピーコーアさんを飲むんですけど、で元気、なんだろう、元気になってる時の方が一番元気だなってそう聞いてる時が一番元気だなと思います。起きてもなんかめっちゃしんどいんですよ、頭痛くて、痛かったり。そうだからなんか、そう昨日のね稽古動画も来たので見たんですけど、殻はね破れててよかったんですけど、ただなんかその思いっきりやったんですね。思いっきりやったらもう今まで頑張って練習してきたその音楽的なその音程がもうめちゃくちゃになってて動きとかは良かったと思うんですけど、音程がめちゃくちゃになりすぎて、頑張って練習したのにそうパーになってしまってたので、ちょっと頑張ってその動きをしつつ音程を取り戻していかなきゃなっていうオムライスいいですね。私は何食べたかな今日。何食べたっけな。バナナヨーグルト美味しかったです今日。あ、エス公園、見に来てほしいし、私も行きたいですね。ねえ行きたいし、白色サイリウムですよね。なんやあれ、白担当ですよね。サイリウムさん、サテリスト楽しみにしてますね。うん、ありがとうございます。そう、卒業練習もしてたんですけどね、そう、どんどんあの稽古なんか稽古みたいな感じで、そうなんです。1部と2部とあってライブとね、その内容が違ったりするので、ちょっと練習もしてるんですけど、どんどんリハとかも始まってくるのでね、頑張って時間を大切に使わなきゃグランドフィナーレ当たった、おー、ありがとうございます。もう今週末ですもんね。そうだからインスタライブさん、あの夢のソロ公演つかみたい配信はまた金曜日にさせていただこうかなって思ってますね。昼休み昼寝するんですね。おーねえねえ、昼でも逆に昼寝してる時の方が寝つき良かったりしません夜寝る時より、うん、確かに。確かにね、さっきね、そう、なんかね、地震が大丈夫ですかね皆さん、大丈夫かな。明日お休みなんですね。お、ゆっくりできますか。ゆこつかりちゃん、今日は自主練日ですがありがとうございます。そうですね、公式チャンネルさんと DMM ひこ、あのひこのまさんですよね、と、あ、非公式チャンネルさんか、え？DMM とね、そう、両方ですもんね、28時間配信は足して何でしょうか私はね、ところは大丈夫です。ねえ、大丈夫ですかね。オープニング、うん、1時間半ぐらいですっけ、オープニングね。フィナーレも1時間半ぐらいかね楽しいですね。今日誰かと勝ったりと、え、すごいですね、私行きたいなぁ、ゆずさんと行きたいなぁ。ゆずさん見に行ってますよね、行き
じゃあいいけど、とりあえずミュージカル終わってから。あ、最強ユニット決定戦のみ？あ、それだけ、うん、あ、そうそうですね。いないけど、仕方がないですね。確かに疲れが取れないのかも。生演奏泣くほどなんだね。いやもうすごいですよ、すごいです。本当に音楽好きな方すまね、もう本当に特に感動していただけるんじゃないかなと思いますし、いやなんかもうそれピアノとチェロもだけでもいいんじゃないかなって思っちゃうぐらい、もう本当にすごくて、はい、まだお稽古ではさ、毎回ピアノの方、ピアニストの方はねいてくださって、その一緒にお稽古してくださってるんですけど、チェロの方はまだなんですけど、その生で聞いてなくて、その音源だけでも本当にすごくて、そこで歌えるのもね本当にいいんですかって感じなんですけど、でもすごいありがたい機会を用意していただけてるので、で本当に歌うところも多くて、いやもうその歌がすごく苦戦はしてるんですけど、があとね2週間ぐらいですかね、頑張るので見に来てほしいです。そうまだチケットがあってちょっと悲しいんやなので、いや本当に見に来てください皆さん、頑張るので私、まあ今も結構必死に頑張ってはいるんですけど、さらにねギアを上げて頑張りますので、皆さん見に来てください。でも本当に難しい。まだハモれないし、本当に難しい。劇場に泊まりはしないですね、さすがに。しかもじゃまだ分かんないんですけど、その合間もね結構参加できたらしに行こうと思ってますし、21の終わった後とかはちょっと先でも多分参加できそうなので、参加できる時はなかなかないのでね、本当にもう次なんか投資みたいな時にしか多分行けないぐらいかもしれないので、うん、もうちょっと結構不安がいっぱいなんですけど、頑張るしかなので頑張ります。初見の方もありがとにゃん。5月11日、あー、嬉しい、千本桜衣装を購入してくれたんですね、 T シャツ撮影会ありがとにゃん。それもね確かに5月1日までの締め切りですので、ね5月11のツーショット、現地ツーショット撮影会スタンディングバージョンの静岡午前衣装の日と、5月12日のあのセーラー服の、この前着させていただいたセーラー服とランドセルの日のツーショットが5月1日までの締め切りです。ドライブいいなぁ、いいですね。私はサンリオさんのリハからの他のお仕事もあってからのお稽古に間に合いたいんですけどね、間に合えたらいいんですけどね。自由ですかねと夢をくれる時におめでとう声かけてくれて嬉しかったです。うん、ありがとうございます、嬉しい。
と来てくださってますよね。嬉しい。黙ってます。全ハードルって人もたくさんいたからね。全メンバーですから、メンバーだからかな。嬉しいですよね。でもありがたいですね。ミュージカルヨコニャンと生演奏とストーリーが楽しみです。あ、いいですね。全部生演奏とストーリーも最高に素晴らしいですので、私も素晴らしくなるようにちょっと頑張ります。でも難しいんだよな。もちろん行くで。本当ですか、嬉しい、ありがとにゃ。そう、結構回数少ないです。いや、なんかでもスケジュールが本当に分かんなくて、なんか参加できてもちょっとみたいな、30分参加できるかなみたいなとかそうなんですよね。意外と参加できるかもしれないし、あ、でも本当少ないですね。でもさすがにでもちょっとやばいから、西チームでそう時間あるときは時間合わせ修練も しようっていうお話になってたりしてるので、それもできたらいいんですけどね。まあ大変かもだけど将来楽になるので頑張れ。はい、頑張ります、ありがとうございます。すごい、確かに今は大変ですけど成長させてもらえる機会ですのでね、頑張る子。1703日連続ありがとにゃん。こんばんは、フォローもありがとうございます。悩み中なんですか。封印してるんですね、生。あら、そうなんですね。よかったらでも来てほしいにゃん待ってます。ミュージカルもね、もう見てほしいですね。そう、毎日結構本当に最近はもうギリギリで生きてますね。はいはい見に来てほしいですね。処理を全くないだけにかなって欲しい。確かあんまりどういう話かってアップあんま発表されてないですもんね。人生のお話です。人生の、人生のお話。やべ、パフォーム見ちゃいました。嬉しい。釘付けですか、かわいいもん、ありがとにゃん。いざ時間しの日も、わかんない、稽古に参加できたらって感じですね。できないかもしれないし、間に合えば行くみたいな感じです。わかんないですまあ一番大変かな。はあ、結構大変ですけどね。でも大変な時結構ありましたから、赤坂の時も夜S 公演の公演やって、でラスト配信して、そこからもう12時過ぎてからお母さんと外走りに、お母さんはあれですけどね、電車でついてきてくれたんですけど、走りに行ってとか、その日々も結構きつかったけど、あとあれですかね、プレボトさんの鉛筆、色鉛筆がで収録して、で次の日とかに提出しなきゃいけなくて、朝とかに、でももう寝ずに描いて香水の絵を、そして朝30分ぐらい、その日のコンサート、ちょうどコンサートだったので、コンサートの練習を必死にやって、でその後そコンサートに入ってみたいな。あ、もう結構きつかったですけどね。やばい、私話しすぎてもう終わっちゃうや。まあ頑張ります。